3月10日日曜日、全国のお天気をお伝えします。広く高気圧に覆われて日差しが届きます。西日本や東海、関東は朝から晴れて日差しが届き、日中は日差しのぬくもりも感じられそうです。ただ北陸以北日本海側は午前中を中心に雪の降ることがあるため注意が必要です。午後になると雪の止む時間は増えていきそうです。ただ北日本は一日を通して寒い体感となりますので、防寒は万全にしてお過ごしください。また晴れてるエリアを中心に花粉も多く飛散しますので、花粉症対策も万全に行ってください。最新の気象情報はお天気アプリウェザーニュースからもご確認いただけます。